び先輩。もう一回何したの？ハートの下？もう一回何したの？ハートの下？あの下見たいですね。いい感じですか？あ、風いい感じですね。小松。だからそんなないかな。山に帰りなさい。この音を聞いて。わかんない。お盆？わかんない。ああ、そんな感
感じが。
終了。終了。終了だ。まだスタンバイもうちょっと頑張って。